皆様、本日はですね、やみつきスパゲッティサラダ作っていきたいと思います。はい、これはね、もう大好きな方多いかと思うんですけども、僕的にね、こだわりのある味付けも結構あるんで、そちらをね、皆さんに教えられたらなと思います。ということで早速やっていきたいと思うんですけども、まずは、野菜のカットですね。塩もみをしたいんで、野菜のカットからしていこうかなと思うんですけども、まずは玉ねぎ。こちらね、もう新玉ですね。こだわりの中の一つなんですけど、できれば新玉がいいです。甘みがあって小さいお子さんもやっぱ食べやすいっていうのもあるんで、辛みもなくてね、できれば新玉がいいですね。はい、ということで早速カットしていこうと思うんですけども、ここの部分ですね。ここの部分だけがちょっと食べられないんで、ここをまず見えるかな、三角形にこうやって切っといてあげる。こんな感じで芯を取っといてあげてください。こっちのもう半分もね、今回はね野菜もたっぷり取ってもらいたいんで、めちゃくちゃ野菜入れます。なんで玉ねぎも1玉使います。で今回は全部スライサーでやるつもりなんで、あとこのきゅうりとかも先端だけ、食べれない部分だけね、全部水洗いはしてます。はい、先端だけで、人参も皮を剥いてここの部分だけ取ってます。で包丁使う作業全部これ終わらしたいんで、今回入れる具材の一つでハム、こちらもねカットしていきたいと思います。4パックプラス1パック増量のねお得バージョンだったんで、今回は贅沢に3パック使います。僕たちの場合はパスタの量も 300g 使うんで3パックです。多ければ多いほど美味しいです。もちろんお子さんも喜びますということで、これを開けていきます。ローズハムねカットする時なんですけども、なんかよく切った後ひっつくじゃないですか。それをね少しでも防ぐためにね、一番最初にね一回剥がしてからカットしてあげる方がよりばらけてとっても素晴らしいです。混ぜやすいです。いやね、もうこれね本当にねスパゲティサラダ僕大好きなんですけども、もうどこのお店で食べるよりも自分のスパゲティサラダが大好きなぐらい本当自信がある料理なんで、ぜひ皆さん真似してみてください。僕たちはねちょっといつもね結構大盛りのさらに上のあれなんですけど、今回はねさらに上ですね。もう味見で 100g ぐらいなくなっちゃうレベルで、僕も味見もう出来上がりも好きな料理なんで、この料理に関してはたくさん作ってあげてください。半分にカットしてあげて、よくあるやつですね、食べやすい大きさに。僕はねもうねいろんなねお肉ね実はやったことあるんですけど、やっぱねこの薄いねロースハムが一番好き。結局ここに戻ってきた。ベーコンとかいろんなお肉やってきたんだけど、結局ロースハムが一番好きなんで、今回は僕が一番おすすめしたいロースハムにします。なんだろうな、ちっちゃい頃の給食の味じゃないけど、それに近いからねやっぱね馴染みがあるんだよね。はい、ということでカットはもうこれで包丁使う作業終わりです。はい、あとは文明の利器を使ってスライサーを使って、まずは玉ねぎからやっていこうかな。玉ねぎの薄切りからやっていきたいと思います。玉ねぎはね昔ねポテトサラダ作った時にも説明したと思うんですけど、繊維に沿ってスライスだからこのままですね。この感じ、この繊維ね、これに沿ってスライスするとシャキシャキ感が残って美味しいんですよ。だからサラダとかにも向いてるんですけど、辛みが苦手な方は繊維に対して直角にスライスすると辛みが軽減されて美味しいんですよ。ただ今回は新玉を使ってるんで繊維に沿ってそのままやってしまいたいと思います。なので小さいお子さんがいる方は繊維と逆、こっちだね、こっち側に沿ってスライスしてあげると食べやすいです。はい、じゃあいきます。もうねできれば薄ければ薄いほどいいんですけど、これぐらい。これはね包丁でねやっても全然いいんですけど、やっぱスライサーのねスピードとねあれにはなかなかかなわないんで、僕はこういうたくさん料理作る時には量を作る時はやっぱこういうのに頼っちゃいますね。1玉全部使うつもりだったんですけど、結構大きい玉ねぎだったんで3分の2にしました。3分の2。はい、続いてはこちらですね。きゅうりも同じように。きゅうりはマジで楽だな本当に。輪切りの薄い輪切りですね。
この音めっちゃ好き。なんだろう、何の抵抗もなくガンガン終わっていく感じね。きゅうりもたっぷりですね。まあでも3本使おうかなと思ったけど、やっぱ2本ぐらいにしとこうかな。今回人参も入るんで。で最後に残った危ない部分はさっきの残ったこの玉ねぎとかと一緒にして、僕はそのままサラダで食べちゃいます。ちょっとね最後の方までやるとねスライサー危ないんで、残ったやつは僕はもうそのままサラダで一人で食べちゃいます。生で食べるのも美味しいですからね。 OK。 ただ今回はね野菜がね苦手なねお子さんもねもう大好きな料理になってくると思うんで、しっかりね下味、あと臭みとかね辛みとかそういうのをね抜いていきたいかなと思います。なんで今回新玉使ってるんですけど、新玉じゃない場合は少し柔らかくなっちゃうんだけど 1,2 分チンしてあげてやってあげると辛みがより抜けて食べやすいと思います。はい。で最後これですね、人参。もうこれはね人参はねもうこのね僕はね一番使ってるんですけど、人参しりしりかああいうのを作る時とかにもね使うんですけど、これでこんな感じでやっていきます。これ便利だよね。しかもさスライサーよりさ自分のこっちでやるからさ怪我する心配もないし、すごい好き。これ厚さはねだいたいねこんぐらいかな。こんぐらい薄いでしょ。もうこれはね手作業でやるよりはねやっぱね文明の利器を使ってやる方が絶対楽なんで、これはマジおすすめです。このスライサーは人参もだいたい3分の2ぐらいかな。いや半分かな。2分の1から3分の2ぐらいは使ってるかな。たっぷりです。はい、こんな感じで。そうしたらこちらにお塩ですね。小さじ1杯分ぐらいかな。塩もみします。いや小さじ2だな。下味プラスここで水分をねしっかり抜きます。これはね本当重要な作業です。もう必ずやってほしいっていうぐらい、やっぱね水分がねあるとね味がぼやけるんですよ。なのでここでしっかり塩もみして水分を抜いてあげてください。なんで一番最初に時間かかる野菜からやってます。軽い浅漬け状態にするって感じですね。でスパゲティサラダの場合はサラダがねシャキシャキしてるのはもちろん美味しいと思うんですけど、シャキシャキしすぎよりその麺に馴染む方が僕は絶対美味しいなと思ってるんで、ある程度のシャキシャキ感がね残ってる方が個人的にはおすすめかなと。これで浸透圧で水を抜きます。正直これだけでサラダにしてもね全然美味しいからね。塩って素晴らしい。もうすでにもうだいぶ野菜から汗が出てきてるんですけど、この状態でねちょっと数分ほど置きます。はい、このまま数分置いて水分出します。では、数分経ってだいぶねしんなりしてきたんですけど、こんだけね水分が出たらバッチリです。こちらをね絞って水抜きしたいと思います。もしこの作業は本当に大切。一回別のボウルにこうやって絞ったってやってこっち置いて2度絞りぐらいにやります。多分やったことある方は分かると思うんですけど、初めて見る方こんなに出るのっていうぐらい水分出るんで、ちょっとね水分出たところもお見せするためにちょっと分かりやすくね、もうこれ見てください。もう数分ちょっとつけただけでこんなにお水が出るんですよね。なのでこれがあるとね味がぼやけるんで、こちらはねぜひやってください。さらに2段絞りしてまだ出るもんね。めっちゃ出るね。はい、もう結局こんなにいっぱい取れました。はい、これで水抜きの作業は終了では、具材のね準備ができたら軽く下味やっておきます。でこの間にさっきのまでにお湯は沸かしといてください。では早速軽い味付けしようと思うんですけど、まずはめんつゆ、こちらを大さじ1/2とりあえず入れとこうかな。大さじ1/2、はい。やっぱだしのね入ると全然味が変わってくるんで、でプラスここに、今回の隠し味なんですけどポン酢、こちら大さじ1入れます。これねごまドレッシングとか和風ドレッシングとかドレッシング系でもいいです。ポン酢マヨポン食べたことある方は分かると思うんですけど、ポン酢とかのね酸味がね少し入るとね最後まで飽きずにがっつり食べられてめちゃくちゃ美味しいんですよね。なのでぜひ入れてみてください。でこちらを混ぜ混ぜします。この間にあれだな、黒胡椒ももう入れときます。最後仕上げの時にもいるんですけど、ここで少しこれで混ぜときます
マヨネーズはもう最後に入れます。パスタと和えてる時に。はい、もうこれで完璧です。もうこれだけでも多分相当美味しいです。じゃあ早速麺を入れていきたいと思います。では沸騰してきたらお塩ですね。お塩を小さじ1杯分ぐらいかな入れて、いつもね茹でるね麺ほどはねお塩入れなくてもいいですよ。塩もみしてね塩味が結構あるんで、軽くパスタにも下味がつくっていう感じで全然大丈夫です。そしたら、今回使うパスタが 450g、 茹で時間5分になってるんですけども、 1.4 ミリですね。パスタはねお好みの太さでいいんですけど、個人的にはね標準の 1.6 とかからちょっと細めの 1.4 がおすすめかなと思います。こちらを 300g 茹でます。でスパゲッティサラダはね時間が経っても美味しいっていうのを目指したいので、アルデンテとかをねそんな気にしなくてもいいです。表示時間通り茹でちゃってください。で麺が絡みやすいように半分にねじりながら折るとね折りやすいですよ。ねじりながらやると折りやすいです。はい、これで半分で表示時間通り茹でてあげてください。でここから1分経ったら卵用意しておいてください。今回はね卵も入れます。これ入れるとね栄養もたっぷりだしね、タンパク質が取れるんで成長期のお子さんのね栄養にもいいですし、筋トレしてる方にもね抜群の食事になるんで。では1分経ったんで卵をね入れていきます。はい、これ昔チキン南蛮作った時も同じ作り方してるんですけど、こうやってね作るとね出来上がる時間も早いしめちゃくちゃ楽なんですよ。はい、入れて最初は何もいじらずに白身がちゃんといい感じにまとわりつくまで待ってください。で大体2分ちょいぐらいかな、2分ちょいぐらいでいい感じに白身が出来上がるんで、ギリギリにやっちゃうとその麺をね揚げるのと一緒になっちゃって焦っちゃうんで、僕は早めに入れた方が初心者の方にはおすすめかなと思います。わかるかな、ほらこんな感じでいい感じにポーチドエッグみたいなのができるんで、もうちょっとかな半熟で取りたいんでいい感じだね。はい、こうなったら水気をよく切ってさっきの具材の中に入れちゃってください。ここねよく水気切ってください。水気を切ってこんな感じで入れてあげてください。では5分経ったんでお湯切りたいと思います。よく切った麺ですね。もうラーメン屋さん並みにバリバリにもう水気を切ってあげてください。よく水気を切ったらもう入れちゃってください。あったかいうちに入れちゃってください。そしたらもうかき混ぜると、熱いうちに入れると玉ねぎのね辛みも飛ぶんで、あったかいうちに入れてあげてください。では最後の味付け作業に入ります。マヨネーズ、はい、こちらをね今回量なんで大さじ6杯ぐらいかな、67、とりあえず6ぐらいにしておきます。6ぐらいにしてまずかき混ぜて味見てみます。はい、ここでちょっと味見してみます。このね味見でめっちゃなくなるんですよね、美味しすぎて。めっちゃうまい。もうちょっとマヨネーズ大さじ2ぐらい足して、あとつゆこれ大さじ2分の1にしたんですけど、やっぱ合計で大さじ1にしてください。大さじ2分の1足して、でさらにさっきのゆずポンもお好みなんですけど、僕はもうちょっと酸味欲しかったんで大さじ1プラスします。これでかき混ぜます。もう一回、もう多分これで決まると思う。やばい。で最後にこちらですね、和がらし。これをねほんの少し隠し味で入れます。これマスタードでもいいんですけど、今回和寄りの味付けにしてるんで和がらしの方が個人的には合います。これ混ぜるとねまたね少しねパンチが効いてやみつきになるんですよね。もうこの段階でね味見していたら分かるんですけど、全くもうね玉ねぎの辛みはないです。めちゃくちゃ馴染んでます全部。はい、ということでこちらで旬タソ特製やみつきスパゲッティサラダ出来上がりです。あとはお好みで上からさらに黒胡椒をかけて実際食べていきたいと思います。このままね冷やした方が次の日ね冷たくなってそれはそれで美味しいですけど、あったかいままもめちゃくちゃ美味しいんで僕たちはもうすぐ食べていきたいと思います。
では早速実食していきたいと思います。いただきます。いただきます。まずはちょっとマーベルまずはじゃあこうちゃんからじゃあいただきます。うまっ。これめっちゃ好きなやつ。美味しい。サラダスパだね。めっちゃうまい。あ、だし入れてる？だしも入れてる。すげえ感じるわ。ちょっといただきます。これうまっ。めちゃくちゃうまい。もうね本当にねやっぱ全部に下味つけてるから味なじみもいいし、あと野菜たっぷりだからどこ食べても具材があるんで超体にもいいと思います。うまっ。このピリッとするのは何だろう。黒胡椒と和がらしかな。からしか。うん。これちょっと鼻にツンとくる感じの辛さがあった。めっちゃ美味しいこれ。であと隠し味で僕たちの大好きなポン酢を入れております。だからさっぱりしてるんだよね、ただコクがあって濃厚だけじゃなくてさっぱり食べられる。うまい。やっぱね玉ねぎの辛みもね、新玉使ってるから全然ないしね。これだったらお子さんも美味しく絶対食べられます。あとこれってさ、のび太も美味しいやつじゃん。そうだからお弁当とかにちょっとだけ入ってるのもいいだろうね。でもやっぱこれだけ具沢山なのに卵もこれ入ってんの？う卵も入ってる。まっ。ということで本日はですねやみつきスパゲティサラダスパサラですねを、作らせていただいたんですけども、こだわりやっぱ味付けなんですよね。最後まで飽きずに食べられるように少し酸味を足してあげるとかで、今回ポン酢使ったんですけども動画でもね説明してる通り自分の好きなドレッシングとかでもそれぞれの味が出てめっちゃ美味しいです。ごまドレだったらごまのコクが足されたりとか、和風ドレッシングだったら玉ねぎの旨味がさらにプラスされるんでドレッシングとかもすごくおすすめだなと思います、であとはやっぱり塩もみだね。塩もみをほんと丁寧にやってあげることで味がボケないんですよ、味がボケちゃうと時間が経った時に本当にねべしゃっとしちゃって美味しくなくなっちゃうので、塩もみでね水分野菜の水分をしっかり抜いてあげるっていうことが最大のポイントかなと思います。はい、はい、どうでした？美味しかったと、あと俺は正直からしを入れてくれてるのがすごい良かった。ちょっとねほんのり鼻にピリッとくる感じ、それがめっちゃやみつきになるから、ぜひぜひからしは入れといてほしい。はいっていう感じでございます、ということで本日は以上になります。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。またね。